じゃん。どうも S です。今日じゃないです。この間言ってた、オイルポンプのギアがないっていうね、刃がもうなくなってるっていうね、もうこうなったら全部バラしちゃおうっていうことで、今ヘッドスタートのねボルトは緩めました。むちゃくちゃ硬かってね、一緒に回った感じがしましたね。もうこれも変えたいかなと思います。どんどんお金いるな。で今カムチェーンも外したんで、こう抜く手前から動画を撮っております。ここもほどいたんで、あとはズボッとヘッドは取れるんじゃないかと思います。取ってみます。じゃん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 。一応これ竹革のヘッドがついております。ノックピンがついてきた。残しときたい。こっちへ残らんか。抜きます。ダダダダダダーン。真っ黒クロスケ。これはちょっと置いといて、ピストンがなんかもっこりしたピストンがついております。カーボンだらけですね。でもうこうなったらあとちょっとシリンダーも抜いていきたいと思います。竹革のシリンダーがついております。ちょっと手が汚いので動画止めます。よいしょ。ではシリンダー抜いていきます。どんなピストンが出てくるのかの前に、ノックピンを入れとかなければ。よいしょ。ここでよかったやんな。よいしょ。抜いちゃいます。よいしょよいしょよいしょ。じゃん、スカットピストン。これは耐久性はこんだけ薄いんはすごいっすね。耐久性はないんでしょうけど、これは軽いやろな。スカットピストンでした。よいしょ。じゃあ次行ってみようと思います。もうこんな状態までバラッバラにしちゃいました。見た感じ別にね悪いとこはそんなになさそうなんですけど、クランクも別にガタはなかったですし、ちょっとキックがねたまに噛み合わないことがあったんが気になるんですけど、それも見た感じね、何が悪いのか今一つ分かりませんね。まあもっぺん組んでね問題なく動いたらいいんですけど、まあ一番嫌なガスケット剥がしと、あとは何やろね、まあこの竹革のねこのガスケットとヘッドガスケットどこやったかな、どっかにあるんですけど、なかなかのいい値段がしましたね。一応 Amazon で注文してみました。
スカット用リペアパーツでね、それが結構なお値段したのと、あとカムチェーンもまあねちょっとお値段したのと、それから今日とりあえず純正部品、クランクの違うケースのねセンターのガスケット、セルモーター側のねガスケット、スタッドボルト、2本ずつ、あと、今回の一番のオイルポンプのいやこいつもまあまあの値段しますね。まああと、カムチェーンテンショナーのねゴム、まあ、今のところこんだけ購入しました。まあ、あとは Amazon から届くんがポロポロっとあります。さあまああとはね掃除して組んでいくだけなんで、こんな感じでまた組み上がったら動画撮ろうかなと思います。以上でございます。一応ケースの、ガスケットめくりが終わりました。ベアリングラーはまだいけそうなんで今回はこのまま行こうと思います。なかなか手強かったですね。やっぱここのガスケットはへばりついてましたね。案の定ね、やるかなやらないように気をつけてやろうって思いながらスクレーパーで指刺しちゃいました。血がドバドバーっと結構深く切ってしまいました。皆さん刃物の前に手を置いて開きますね。昔小学校の時に彫刻刀で指を刺したのを思い出しました。刃物を使う時は気をつけましょう。こいつでザクッといっちゃいました。以上でございます。